もう2年か。よし、行くか。サニーゴ、2年間も待たせちゃったわね。あお、そこにいるいい女は我が一味のスーパー考古学者ロビンじゃねえかよ。変わらないわね、フランキー。俺は海岸へ行きたい。釣りをしてんだ。ダメだクソ野郎、じき全員集まるから黙って俺と船に来い。ウソップ、なんだよおめえでかくなってな。元気だったか。ほんとだ、昔より太っか。久しぶりね、チョッパー。あれ、ノミ。そうよ。よほほほほ、すみませんね、グッドタイミングでしたよ。ほんじゃ野郎ども、ずっと話したかったことが山ほどあるんだけど、とにかくだ、2年間俺のわがままに付き合ってくれてありがとう。今に始まったわがままかよ。まったくだ、お前はずっとそうなんだよ。出航だ。何も言わなくていい、分かってる、大丈夫。